はいどうも、マサピアです。皆さん今ね、緊急で動画撮ってるんですけれど、なんと今日日本版にアップデート来ました。イエーイ。いやマジかよって感じなんですけど、で追加されたアップデートがこちら。まあいろいろ書いてるんですけれど、あのね、衣装がねめちゃくちゃ追加されております。はい、コスチュームね、まあいろいろ書いてるんですけれど、で場所、新しい場所も追加されております。まあこの辺もね、ちょっと今からじっくり見ていこうと思うんで、みんな最後まで動画見てください。じゃあ早速コスチューム変更見ていきましょう。じゃあ服装のね、一番下のスクロールしていこう。まあアンロックはねさっきね外しときました。でね、この水着のところからですね、この下ぐらいから追加されてるやつなんだけど、このねロボットはね、まあ前からまあみんなもねなんか知ってると思うんだけど、これ実はねアンドロイドのね方は追加されてなかったのよ。だから今回が実は初めて、そう、 iPhone の方だけだったのよね、このロボットって。だからこれもね今回から Google の方のねアンドロイドは追加されました。じゃあ新しいの見ていきましょう。じゃあこの私服夏の8見ていきましょう。せーの、ピッ。はい、こんな感じでございます。はい、新しい衣装来ましたよ。しかもね夏服、いやまだ間に合うまだいける。はい、こういうのが追加されております。でね、横のこの材質ってやつ、ちょっとさ、これなんかアイコン変わってね、これ前ちょっと、え、こんなアイコンだったっけ、こんな感じのね。まあこれね、服装のね色もこうやって変えれます。あ、かわいい。あ、いいね。あ、これなんか変えた方がなんかいい気がするな。はい、ちょっとこんな感じの、いいじゃないですか。じゃあどんどん見ていこう。次、私服、夏の9、せーの、ピ。はい、こんな感じ。あ、さっきとねちょっと似たようなテイストの服装ですね。あ、でも後ろにねこうやってほらなんかリボンもついてたりする。そしてこの次からのめっちゃ気になるような、じゃあ見ていこう。アイドル1、せーの、ピ。はい、うわははは、なにこれ、アイドル衣装来たよ。日本版にアイドル衣装来た。え、かわいい。かわいくないですか。え、めちゃくちゃいいやん。まあこれでね、ライブハウスのさステージとかで歌って踊ったりしたらまさにアイドル。はい、じゃあ次アイドル2見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じ。お、またちょっとねさっきのやつとだいぶテイスト変わったな。ね、上にさこれなんかかぶってて、でまあ背中の方もこんな感じ、はい、リボンになってて、おー、いいっすね。多分さ、これ頭のやつとか多分なんかあっちでオンオフとかね多分できると思う、着脱できる気がする。はい、じゃあ次これアイドルさん見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じでございます。あ、これもまた全然さっきの2つと違うな。全然違う。でも基本なんか後ろのこのリボンは外せないのかな。あ、でもよく見るといつものマークもねついてたりとか、こんな感じですね。なんかちょっと中国版のなんか衣装にもやっぱり似てるな。はい、じゃあちょっとこの下のやつもねめっちゃ気になりますね。スタジャン1見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じ。あ、なるほどなるほどね。こういう、まあ、スタジャンって書いてるもんな。お、後ろ何これ。あ、何これ、桜って書いてね、まあマークがねいつもの猫ちゃんマークついてるな。はい、こんなのがね追加されております。まあなんかこれ秋服とかにもね良さそうやんな。ちょっとしたさ、なんかラフな格好するときみたいな感じで。はい、じゃあスタジャンに見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じ。あ、これはあれだな、下がスカートになってるな。これもじゃあ後ろに、あ、同じようにこうマークついてて、まあまあまあ、でもさっきとちょっと下が違うバージョンって感じかな。あ、ほら、じゃあ男の子はね服装、じゃあ一番下ガーッといって、でこのロボットはねこれ、まあ、さっき言った通りこっちのアンドロイドで新しく追加されました。じゃあその次の私服の春6、春、あれさっきなんか夏じゃなかったっけまあいいや、とりあえずこの春6見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じでございます。あ、いいやんいいやんいいやんね。えなんか確かになんか春え、今からって秋だよな。しかも今夏だし、なんだったらまあまあまあいいや、もう全然使える。じゃあ春7見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じでございます。あ、なんか結構ちょモード系って言ったらいいのかな、結構攻めた感じの服装だな。こんなのもできたんだ。でも確かになんか半袖とかそういうのじゃないから、まあ今からのこの秋の季節に向けていいかもね。まあ、春って書いてるけど。
はい、じゃあ次春8見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じでございます。お、なんだ、またちょっと、ちょっと違う感じのテイスト、スタイリッシュな感じで、で中がねフードになっててっていう感じですね。まあ、ね、ちょっとね夏服っぽくはないよな。完全にちょっと違うな。はい、じゃあ次、あ、次はなんか夏って書いてんな。夏の9見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じ。あ、確かにこれ夏服だわ。え、これなんだ、なんか首かけてんのこれ、何これ、え、サングラス、ゴーグル、なんかつけてるよな、これ。これあれかな、後でかけれんのかな。じゃあ次、スタジャン1見ていきましょう。せーの、ピ。はい、これ、あ、男の子のスタジャンはまた違う、女の子とねちょっと違うね。え、見て、 T シャツのさ、この真ん中に、あ、さっきのあの女の子の後ろのバックプリントのさ、猫ちゃんマークある。猫ちゃんマークあるね。あ、と思った、後ろにもあったわ。後ろにもあった、めちゃね強調するやん。はい、じゃあ次、スタジャンに見ていきましょう。せーの、ピ。はい、こんな感じでございます。はい、まあ、あ、これもまあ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 、なんかいつもさジャージ使ったりするからさ、俺よくこっち使ってもいいね。なんか物語とかね、なんかラフな格好してる時のなんか話とかの時にこういうの使えそう。はい、こっちの世界にやってきました。いや、どうですか、いや、めちゃくちゃいいやん。まあ、ちょっとじっくり堪能したいところやけど、ちょっとアップデートの内容どんどんね紹介していきましょう。まずね、こっちの着替えるところ、こっち、ここね、今みんなここで着替えてると思うんだけど、こっちの世界に来たらここの着替えるところで、あ、ここ、ここ、この下のさ、ここのやつ、この一番ね右にスクロールしていけば、翼と尻尾がね追加されました。まあ、つまり何かっていうと、これさ、あのタイトル画面のところからしかこうやって翼とかつけれなかったんだけど、ここでもつけれるようになりました。まあ、例えばこれ、天使の羽つけて、で尻尾、尻尾もこうやってほらつけれるようになりました。あ、尻尾ちょっとずれてんな、下に、もしかしたらちょっとずれちゃってんのかな。あ、着替えたら、まあ、あれかな、アップデート、あの下手だからちょっと、まあ後で、あー、やっぱり後で多分修正入ると思うわ。まあなんですけど、まあ着替えたら普通に、まあ今ちょっと下についちゃったりしてるけど、着替え直したら、あ、こんな感じでつくんで、まあよかったらみんなね、これね、こっちの世界でも、つけれるんで、ぜひつけてみてください。さあ、そしてお待ちかねの新しい場所行きますか。そう、皆さん、こちら猫カフェが追加されております。じゃあ見ていきましょう、ポチッと。はい、おお、すげえ、何これ、ちょっと待って、これ何これ。すごいな、猫カフェだ、カフェさくらだって、カフェさくらできました。え、これどこだ、場所、あ、場所はね、これあれだ、ほら隣が、あ、大河くんのお家とか使ってる、ほら、これこれこれ、あのみんなもねよくリフォームとかね小道具置いたりしてるのに使ってるこの建物、ここの隣だな、ほら、ここの隣、サンタハウスのあの向かいかって言ったらいいかな。はい、こんな感じで、じゃあちょっと入っていきますか。こっちの方かな。わー、すごい、あ、こうやって車止めるね、ちょっと駐車場的なとこもあったりとかで、じゃあ入っていきましょう。うわ、むっちゃテンション上がるんやけど、やばー、いいね、なんかやっぱ新しいマップ来たらテンション上がるよな。じゃあ入っていきます、お邪魔します。はい、こんな感じ。猫だ、猫いっぱいいる、見て、え、猫いっぱいいるんやけど、ついにこニャースケとパレスの猫よりもいっぱい追加されちゃった猫が、これど真ん中にほらこんな大きいね、キャットタワーがあるわ。え、すごい、猫なんかめっちゃ動いてるやん、猫すげえ動いてる。なんかあとさ、ここからなんか出てたよな、あ、ほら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 、なんか今横切ったでしょ、ネズミのなんか機械が、すげえ。あと何できるんだろう、あ、これ、あ、なんか座れんぞ、座るか、お、なにこれ、な、ここであれなんだ、あ、猫カフェだからね、飲めるんだこれ、ほら、めっちゃいいやん。何やった今、カフェラテ、カプチーノ、まあ、あとでも、まあ、そんなあれか、見た目もそんな変わんないか、あ、まあまあまあ、あ、でも見て、カップが、カップがいつものマークだ、すげえ、あ、ほんとだ、ちょっと飲みにくそうやけど、こんなのができてる。あと抹茶ラテ、こっち座ってと、ソフトクリーム、はい、ソフトクリームもこんなん、
何これ、あ、これも猫になってる。待って、店員さん誰これ。え、店員さんこれ誰、ゆうなぎまや。え、新キャラじゃね、これ新しい人じゃね、これ。うわ、新しい人来たよ、これ店員さん。これ見て、お、あ、顔がこっち系統の顔だ。でもエプロンも可愛いな。で、何買えんのこれ。え、何これ。あ、あれだ、猫にあげるやつだ、これスティック。ここで猫じゃらし気になるんだ。でもさっきちょっと猫じゃらし買おう。猫じゃらしこれどうやって使うんだろう。え、あ、あるわこれアイテム。わあ、すげえ。え、見て見て、みんなこれ、え、猫、あ、すげえ反応してる、ちゃんと。え、すごい面白い。ちょっと待って、じゃあこれちょっと男にして。あ、すげえすげえすげえ。で、あと何、まあ、スティックとかちょっと買ってみるか。これ何、置いたらいいんかな、これ置いてみるか。あ、見て、置いたら食べる、置いたら食べるよこれ。めっちゃいいやん。まあ多分この辺のやつ全部そうなんだろうな。まあまあまあ、こうやって置いてだから、とにかく猫にあげれるんだろうな。一回ちょっと直にあげてみるか。あげるにして、はい。あ、てかあげれないな、やっぱ置くだけなのかな。まあとりあえずこうやって置くっぽいわ。あ、置いたらこうやって食べてくれるわ。この近くで特に置いたら反応してくれる。あ、ほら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 、こんな感じで猫ちゃんにね、餌をあげることができるみたい。ちなみにこの猫さ、なんか話しかけることできるんだけど、これ服装のマークあるんだけど、これなんだ、まさか変身できんの。あー、無理だな。びっくりした、なんか変身できんのかなと思ったけど、さすがに無理っぽいな。あー無理。あー、でもなんか、あ、この新しいさ、翼とかこれつけれるな。あー、尻尾もつけれる。これちょっとなんかカスタマイズできるな。はい、というわけで足早に紹介させていただきましたけれども、いやー、アップデート来たか、このね、夏の終わりに。なんかいつもでも夏の終わりによく来てるイメージがあるな。いや、でもマジでめちゃめちゃ嬉しいサプライズでした。iPhone の方はね、多分後でまたアップデート来ると思うんで、もうしばらくお待ちください。あとね、多分いろいろ修正入ると思う。多分ね、不具合も今まだ多い状態だと思うけど、まあぜひね、皆さんこれアップデートして、もう一緒にね、サクシミュー楽しんでいきましょう。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。動画見てくれてありがとうな。チャンネル登録と通知ボタン、高評価もよろしく。 Twitter もやってます。概要欄にリンク載せてるから、よかったらフォローしてな。次の動画でも会えんの楽しみにしてんで。明日も元気に頑張ろな。バイバーイ。